Hey guys, welcome back to Genshin Impact and to the Chasm. Today we are going to try and finish off Requiem of the Echoing Depths. So, we are literally where we last stopped. And I have no idea where to go actually. ここから飛び降りたみたいだな。オイラたちも下へ行ってみようぜ。 Okay, time to go down.ハールブダンはこの道を進んだ先で姿を消したみたいだな。この先に俺たちに見せたいものがあるのかもしれない。行くぞ。Alright, let's go. I saw some geo crystal eyes. Definitely gotta pick them up. かけっこしましょう。If I can reach them. この辺りにもヒルチャールが暮らしてた痕跡があるな。前を見てみろ。ヒルチャールの集落の入り口っぽいぞ。入ってみようぜ。 Okay. Going deeper into Hilichurl territory. 質素なヒルチャールの集落だな。おい、ここにもかわいそうなヒルチャールがいるぞ。それにもう動いてないやつも。ハールブダンがオイラたちに見せたかったのはこれなのか。どちらにせよ調べる価値はある。ここ一帯を調査するとしよう。 Okay, let us investigate the area. このヒルチャールたちもう息を引き取ったみたいだ。暗闇の中に溶けていこうとしてる。いつも大声を出して騒がしいヒルチャールたちがこんな風に老いていくなんて不思議な感じだな。ヒルチャールとの思い出にあまりいいものはないけどさ、それでもこいつらの最後の瞬間が安らかであったことを祈るよ。この箱ってヒルチャールたちが食べ物を保存するのに使うものだよな。中身は空っぽみたいだ。最後を迎えるヒルチャールは食事をする必要もないのか。オイラだったら少なくとも食べ物の味が恋しくなると思うけど。普通のヒルチャールと同じでここにもかがり火があるんだな。けどダインが言ってたはずだ、最後を迎えるヒルチャールは光を嫌うって。もしかしてこいつらも本当に最後の時は光と温かさを求めるのかな。あ、ただの想像だぞ。別の理由があるかもしれないし。こんな地中深くにどうして花が？亡くなったヒルチャールに手向けたのかな。言われてみれば確かにどこかで見たことあるような。これはカーンルイヤの国花、インテイワットだ。かつてカーンルイヤの至る所に咲いていた。この花の開花期間はもともと2週間しかない。だが誰かに手折られカーンルイヤの土から離れるとその花びらの成長は止まり固まる。故郷の土に帰って初めて花びらは再び柔らかくなり、やがて塵となって枯れる。故にインテイワットは勇士、つまり郷を離れて旅する者を象徴し、また故郷の優しさという意味を持つ。あ、この花がここにあるってことは、つまり。姫様、ついに同意していただけましたか。
理への対抗に傾倒するあまり、復興という大事な使命を忘れかけていた。確かに、こんな優柔不断なままではいけない。殿下、装置の準備はじきに完了する予定です。ご命令を。賞賛はどのくらい？理論上ですと、およそ…いや、やっぱり…たとえ 1% でも望みがあるのなら、私たちも同じ。すでに、深淵に飲み込まれてしまっている。尊厳なく生きるより。あの者たちは、一刻も早く循環へと戻った方がいい。これ以上、いわれのない罪を。あの者たちに背負わせはしない。そのご決断は、教団にとって実に良好。何か見ていたようだな。何を見た？そうそう、ずっとぼーっとしてたぞ。なるほど、これが双子だけが持つ奇妙なつながりというやつか。今の話によれば、奴らは装置を利用して呪いを浄化しようとしている。おそらく先ほど見た装置のことだろう。それに彼女は復興と口にしたんだな。頑固な奴だ。やはりまだ諦めていなかったか。どうやら教団はこの地を利用してヒルチャールにかかった呪いを浄化するつもりのようだ。彼らを元に戻し、そしてカーンルイヤ復興の礎とするのだろう。何しろ国民なくして国家とは呼べないからな。ふん、全く愚かな考えだ。そんな可能性 1% も存在しない。言ったはずだ。俺はこの呪いと共に500年を過ごしてきた。救いなど決して存在しない。仮に強引に呪いを払おうとすれば、痛み以外に得られるものは何もないだろう。だから理性をもってして俺は何度も言い聞かせてきた。あれはもう人間ではないと。それに執着し、感情を傾けすぎてしまえば、やがて奴らのように偽善という名の泥沼に沈んでいく。そうなってしまう前に、もっと救う価値のあるものに目を向けるべきだ。ふん。ああ、確かにそうだ。俺たちはただの雇用関係。だが、向こうは貴様にとって大切な血縁者だ。何の問題もない。貴様が彼女の肩を持つのも当たり前のことだ。だが、貴様がどちらを選ぼうと、俺の心が揺らぐことはない。アビスを阻止することこそ、俺が歩む道だ。それに賛同できないのであれば、いっそここで。そうか。どうやら初めて会った時にした3つの質問は無駄ではなかったようだ。すでに貴様は自分なりの見方でこの世界を見ている。貴様が本心を明かした以上、俺も隠しておくつもりはない。俺は今回、アビスを止めるという目的以上に、ただハール武団たちの意志を踏みにじるアビスの独善的な行為を許せない。アビスはいつ現れるかわからない。油断せずに進もう。ここからでもあの逆さの都市が見えるんだな。いや違う、気をつけろ。うわぁ、な、何が起きたんだ。前にあった真ん中の部屋から放たれた光か。ミフ、まだ異変は続いている。
どうやらアビスが動き出したようだ。ダインスレイブ、なんとも執念深いやつだ。しかも殿下の血縁者と再び手を組むとは。前回天衣網の確認が遅れ、お前をここに送ってしまったのは失態だったか。逃げるばかりの臆病者だった貴様が俺の正面に立つとはな。何が貴様にそのような勇気を与えた。我々は殿下のご意志を貫き、邪魔者を排除しなければならない。そしてこたびこそ民を苦しめ続ける呪いを全て取り除く。あいつらを苦しめているのは貴様たちの方だ。あのヒルチャールたちには呪い以外何も残っていない。もう引きはせぬ。さあ来い、ダインスレイブ。そのくだらない意志とやらのために命を懸けてまで時間を稼ぐ必要があるのか。死に急ぐのであれば望み通りにしてやろう。貴様たちの言う呪いのジョーカーは池の下にあったあの装置を使うぞ。アビスが持つ技術を侮る。あの装置は水の強化作用は何百倍にも増幅されている。そのような強引で短絡的な手段、やはり貴様たちを買いかぶりすぎていたようだ。師匠の技を食らいなさい。雪を前。It's a good thing I brought this key. They can easily destroy this base armor. The previous team we actually had, we had Yula. Yula is really that good against base armor.Especially the second half. お前がずっと追いかけてたアビスの使徒、ついに倒したな。雑談している暇はない。アビス教団の装置が作動した。今から破壊すればまだ間に合うはずだ。おう、早く行こう。Let's go. How do we go, actually?How do we go up? That is a very, very good question. Ooh, what is this? Wait, don't tell me. We get teleported? Please say yes. あれが水の浄化作用を増幅させている装置だ。一瞬で消えてしまうものかと思ったが、
ハール武団の魂は予想以上に強靭なようだ。邪魔者め、去れ。どこを見ている。俺を仕留める絶好の機会だ。そうだろう。タイムスリーブ。奴を倒して装置を止めるぞ。 Alright, this is gonna show you guys why Ayaka is such a great character to own. We are gonna shred you to pieces, Abyss Lector. Barbara, ito. Right, here we found you. Genki dashite yo.Let's go! The burst is gonna shred you! Look at that! How much damage can she shred? Half gone! Just in one burst, guys! More than half gone! There! が動作している限り、呪われた俺たちは本来の力を発揮できない。今この場でアビスに対抗できるのは貴様だけだ。あいつの献身を無駄にしないためにも、ここで時間を使うのは得策じゃない。転移の扉と周りの光は見たか。奴はおそらくエネルギー装置を他のところに分散しておいている。そこへ行き、装置を確認するんだ。急ぐぞ。あのアビスが設置した転移の扉を通るのか。おい、待てって。 Alright, time to destroy all the parts. Oh no! Oh my gosh, we nearly fell. Alright, can we, do we just touch this? No, we don't touch this. それ、ねえ、みんなを守るからね。ほっ、断罪の名において、踊りなさい。それ、ふっ、はっ、通じないなら、雪を前、Okay, yep. So we are supposed to come. あのシルチャールたち、すごく苦しそうだ。Go to each four, all four corners, and oh my god, we nearly fell down. And destroy the things. この装置を早く破壊。Okay, it has to be physical attack.Okay, let's head back to the center then. Oh, we could have just jumped down there. Alright, half done. How are you? これで装置は完全に止まったよな。焼けつくような痛みもなくなった。オイラたち、アビスの計画を阻止できたってことか。確認させてくれ。ダインのやつ、かなり落ち込んでるんじゃないか。昔の戦友とこんな形で再会するなんて。行こう。申し訳ございません。末光の剣、ダインスレイブ様。あの時俺は民を守ることができませんでした。いや、この500年、貴様は自分の責務を果たしてくれた。今でも貴様たちは俺の誇りだ。ファンルイアは滅亡していないんですよね。
だってこうしてあなた様が立っているんですから。ここには奇妙な力がいくつも集まっている。魂を目にしてもおかしくはないだろう。だがこれ以上深いところを探索するつもりなら注意する必要がある。ああ、気をつけるよ。ところでダインは一緒に来ないのか？さっきの装置で少なからずダメージを受けた。体が癒えるまでしばらく時間がかかる。そうだったのか。そんなのとっくに気づいてたぞ。ずっと痩せ我慢してたんだろ。ダインにも休みが必要だと思うぞ。例えば休暇を取るとか。休暇？俺に似つかわしくない言葉だな。俺にはまだなさなければならないことがある。今この時も運命の食器の計画は進んでいるのだからな。ここの増幅装置もあの計画と何か関係があると疑った方がいい。気遣い感謝する、雇用主。次に会うとき、貴様が向こう側になっていないことを祈ろう。まったく、最後にあんなこと言うなんて、根に持つにも程があるぞ。お前の妹さんには会えなかったけど、手がかりはいっぱい手に入ったな。旅を続けてれば、いつか会える日が来るさ。な、忘れるところだった。オイラたち、ヒルチャールの変わった行動を調べにここへ来たんだったよな。ひとまずコーフさんに報告はできるけど、どこから話せばいいんだ。とりあえず依頼のことは忘れないようにしとこう。Alright guys, that seems to be the end of this Archon story quest, The Requiems of Echoing Deep. We have completed it, and it has revealed some more secrets about Khan Rian. Anyway guys, I hope you enjoyed it. I enjoyed the story a lot, and this chapter, it revealed a lot more secrets, a lot more things, and I look forward to the stories that will be presented in the future. So that is it. That's gonna be it for today, guys. And as always, thanks for watching. Stay safe and never give up on your dreams. And I will see you in the next one. Bye, everybody.